岡崎大藩とアローカナのひよこをお迎えしてから6週目になりました。ひよこたちは元気です。6月も後半になり、30度前後の日が続くようになりました。気温上昇を考え、窓側の段ボールの側面に切り込みを入れました。この暑さだと保温しなくても良いので、風通しの良いゲージに作り替えました。今日は事務所を出てアルダブラゾウガメの屋外飼育場に岡崎大藩とアローカナのひよこと来ています。ニワトも1週間でまた大きくなりました。岡崎大藩のひよこは1週間で体重が 360g から 500g に増えました。アローカナのひよこも1週間で体重が 280g から 380g に増えました。ミミズを取って捕まえたみたいです。久々にアルダブラゾウガメのボッチの甲羅の上に乗せてみました。なんか今日はちょっと大きい。あ、降りてしまいました。あ、岡崎大藩も降りました。亀に乗れる鶏に2匹をしたいのですが、まだまだ訓練が必要な感じがします。子たちの前にボリス・ブラウンのコッコが現れました。今日はひよこたちを威嚇するような声は上げていませんね。少しは慣れてくれたんでしょうか。コッコとひよこたちの距離はまだかなりあります。お互いにアルダブラゾウガメの飼育スペースの端と端にいます。両親へのプレゼントという形で家にお迎えした2匹のひよこですが、6週間経ったひよこたちをうちの両親にまた見てもらいたいと思います。お父さんお母さん、ひよこたちももうお迎えしてから6週間になるんですが、感想はどうですか。6週間になるの。うん、6週間目になります。もう岡崎大藩が 500g で、白い方のアローカナが 380g。 昔こういうマダラナレっていたんだよな、プリモス。ああ、そう、プリモス系なのこれ。プリモスロックっていた、このマダラナ、プリモスロック。そろそろ名前を決めてもらえたらなと思ってます。プリモスロックとホワイトちゃん。ロックとホワイトちゃん。じゃあ、ロックとホワイト。メスなの？うん、両方ともメスなんですよ。メスじゃなくて卵の。
じゃあまあ2人のはそんな感じの名前がいいってことなんです。わかりました。はい、じゃあ決まります。岡崎王藩とアローカナのひよこたちの名前ですが、両親の希望で岡崎王藩がロック、アローカナはホワイトという名前になりました。6週目の岡崎王藩のロックとアローカナのホワイトともに名前が決まりました。亀の甲羅に乗る訓練、ボリス・ブラウンのコッコと仲良くなること、やることは多かったですが地道に取り組んでいきたいと思います。来週はどんなことが起きるか楽しみです。